さあこれより最終クォーター第4クォーターに移ります。攻守方向変わりまして、佐藤建設右から左に攻める形に変わっております。ボールオンは相手陣44ヤードから佐藤建設サードダウン6。これは三重ナイスディフェンス。クォーターバック7番右に展開しながらターゲットを探しておりましたが、三重パスカバーよく最終的に77番32番が QB 作しこのプレーを阻止しました。 QB 作を決めましたのは三重ファイヤーバード77番の小西、三重大学出身、33番の大久保ダニエル、稲尾高校出身のプレイヤーです。さあ佐藤建設フォースダウン13の状況ですがプレーします。フォースダウンギャンブル。パス不成功。あえてこの状況で攻撃権更新を図るギャンブルプレーをパスで敢行しましたが、しかしこれはディフェンスがカバーしておりましてパス不成功となりました。4回目の攻撃失敗となりますので攻撃権は攻守変わりまして攻撃権は三重ファイヤーバードに移ります。さあ佐藤建設の攻撃をしのぎました三重ファイヤーバード、相手陣49ヤードからの攻撃に入ります。三重ファイヤーバードファーストダウン10。フルバックのダイブプレー、まずダイブプレーから入りました。ナニバック27番密集点突破を図りまして約2ヤードのゲインとしています。キャリア27番は3本菅です。東北大学出身。三重ファイヤーバードセカンドダウン8。ボールオン相手陣47ヤード。パス不成功。クォーターバック9番、右に展開していたワイドレシーバー83番にパスを投じましたが、80番キャッチミスしパス不成功となっています。前パス失敗ですので、次の攻撃サードダウンに変わります。三重ファイヤーバードサードダウン8。さあ突破できるでしょうか。ここでランプレーを投入しました。ランニング枠13番の中央突破に期待しましたが、しかしゲインしましたがフォースダウンに変わります。三重ファイヤーバードフォースダウン5。三重ファイヤーバードパントフォーメーションを取ります。ここでイエローフラッグが発生しています。さあ先ほど入りましたイエローフラッグ、どの段階の反則でしょうか。先ほどのプレーはオフェンスチームパントチームの三重ファイヤーバードの反則でした。
イリーガルフォーメーション、不正な体系でパントを行いました。しかしこの反則を、佐藤建設は取りません。プレーが成立しましたので、この段階で攻守交代となります。攻撃権変わりまして佐藤建設に攻撃は変わります。ボールオンはパントが止まりました地点、佐藤建設陣22ヤードとなっています。ランエンドの地点から5ヤードを前進してファースターを行います。失礼しました、反則は施行されます。この、ボールが止まりました地点から反則施行という形で5ヤード抜体、つまり佐藤建設進んだ状態でファーストダウン点と変わります。佐藤建設ファーストダウン点、さあどこまで行くか、さらに振り切る、前が空いた、残り20、ビッグゲインファーストダウン。ランニングバック9番ハンドフォーを受けまして、そこから中央を一気に突破、相手ディフェンスを見事なステップワークでかわし、一気に相手陣10ヤードまで進むビッグランを決めました。佐藤建設ファーストダウン。見事なランを決めましたのはエースランニングバック9番の上野でした。龍谷大学出身です。佐藤建設相手陣11ヤードからファーストダウン点。パス不成功。クォーターバック7番ここは下がりまして、中央切れ込んだ13番にパスを投じました。しかしパスがコントロール乱れ、パス不成功となっています。ダウン1つ変わってセカンドダウンに変わります。佐藤建設セカンドダウン点、ここは三重も踏ん張ります。今度は中央へのランプレーを途中、ランニングバック19番に完工させまして突破を図りましたが、これはギリギリのところタックルしまして、ゲイン3ヤードにとどめております。ランニングバック19番は西田でした。佐藤建設サードダウン7、ナイスラン、タッチダウン。ここで佐藤建設はダイブプレーを用いました。フルバック47番ハンドオフから一気に中央突破しまして、そのままエンドゾーン駆け込んでタッチダウン。佐藤建設6点獲得となっています。見事タッチダウンしましたが、47番の森川でした。関西大学出身です。そして2ポイント成功です。ここでこのトライ4ポイント2ポイントコンバージョン完工しまして、ワイドレシーバー83番このパスをキャッチし2点獲得となりました。これにより佐藤建設スタンディングウェアズ41点、三重ファイヤーバード0点となりました。その2ポイントコンバージョンを見事に決めましたのはワイドレシーバー83番のタクワでした。江南大学出身です。佐藤建設のキックオフで試合再開となります。
このキックオフも佐藤建設カバーよく三重のリターン30ヤード手前で止めております。さあ三重としては何としても一矢報いたいところでしょう。ボールオンは自陣27ヤードの位置からの攻撃に入ります。三重ファイアーバードファーストダウン10。まず中央へランプレーを投入しました。勢いに乗りましてテルバック約3ヤードのゲインとしています。三重ファイアーバードセカンドダウン10。ボールオンは自陣30ヤード。しかしここに佐藤建設のディフェンス陣襲いかかります。再びランプレーによる展開を図りましたが、佐藤建設ディフェンスライン18番でしょうか、殺到しましてこのランを阻止しております。三重ファイアーバードサードダウン11。さあ再び三重はランプレーでトップを図りました。カウンターのプレー、逆方向に一旦振った状態からテールバック13番にその反対側をつかせました。裏を取る形でなんとか突破をしたいというところでしたが、しかし攻撃権更新には至っておりません。フォースダウンに変わります。三重キャリア13番はクリューザーでした。三重フォースダウン5。さあここでどのようなプレーを選択するでしょうか。ここでホイッスル。三重ここで後半1回目のタイムアウトを取ります。三重としては何としてもここで一つタッチダウンを取り返したいといったところでしょう。フォースダウンでありますがここでタイムアウトを取り作戦を練ります。この配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チームの合同企画によって実現しております。多くの企業様そして個人の方々のご寄付ご支援によりましてこの企画は実現いたしました。皆様のご厚情大変感謝申し上げます。この企画は現在も募集しております。この配信の YouTube の説明概要欄にその申し込みとなるショッピングカートの URL がございます。こちらの方の企画様々ありますがその内容をご同意いただける企画ございましたらぜひご協力をよろしくお願い申し上げます。さあ試合再開となります。三重フォースダウン5の状況で試合再開です。三重どうやらパントフォーメーションでこの状況パントによって陣地挽回を図るようです。このパントショート気味のパントとなりました。佐藤建設急遽リターンに敢行しようと5番果敢に前に前進図りましたが結果的には相手陣45ヤード付近でボールデッドとなっています。しかしかなりいい位置で佐藤建設の攻撃が始まります。攻撃権は佐藤建設に変わりました。
佐藤建設相手陣45ヤードからファーストダウン10。前が空いた。残り10。エンゾーン、タッチダウン。ここで佐藤健司さん、モーションしてきた13番にシャベルパス、下からの前パスを投じました。これをキャッチした13番、右オープンの展開。一気に相手ディフェンスを置き去りにエンドゾーンまで駆け込んでタッチダウン。佐藤健司、6点追加となっています。素晴らしい走りでこう、タッチダウンを重ねましたのは、ワイドレシーバー13番の相生です。大阪市立大学出身。このトライフォーポイントのキックは失敗となりました。6点止まりです。しかし佐藤建設スタンディングベアーズ47点、三重ファイアワード0点、さらにリードを広げる形になりました。試合の体勢は大きく佐藤建設に傾いております。三重としてはしかしなんとか冷風は免れたいというところでしょう。この残り時間2分24秒に得点を挙げる、そのシリーズを期待したいところです。佐藤建設キックオフ。三重リターンに入ります。三重陣30ヤード付近からの攻撃と変わります。三重自陣31ヤードからファーストダウン10。さあまず13番にボールを託しました。13番ハンドオフから右オープン展開し、約3ヤードから4ヤードのゲインに変えています。まずは見事にランを決めましたのは三重ファイアーバード13番のクリューザーです。三重ファイアーバードセカンドダウン6。フルバックのダイブプレー、ここでダイブを入れました。キャリア27番、タックル受けながら約1ヤードから2ヤードのゲインにしています。キャリア27番は3本すげ、東北大学出身。三重ファイアーバードサードダウン5。これは佐藤建設ナイスディフェンス。カウンタープレーを入れようと見え、テールバック13番に託しましたが、ここは佐藤建設67番、77番、18番が殺到しまして、このランプレーを2ヤードロスに変えました。佐藤建設18番は磯部、67番は宮川、77番は石橋です。素晴らしいフロント陣がこの佐藤建設ディフェンス陣を支えています。ここでホイッスル。チームタイムアウト、三重ファイアーバード後半2回目です。三重ここで後半2回目のタイムアウトを使いました。
残り時間からしまして三重としては攻撃ができる最後のプレーという可能性が高くなっている状況です。ここで2回目のタイムアウトを使いました。タイムアウト解けまして試合再開となります。三重ファイヤーバードフォースダウン7、パントフォーメーションを取っています。さあ佐藤建設リターンに入ります。果敢に中央トップを図りましたがハーフウェイ付近でボールデッドとなっています。攻撃権は佐藤建設に変わります。ここで試合時間がなくなりました。試合終了となりまして佐藤建設スタンディングベアーズ47点、三重ファイヤーバード0点、佐藤建設スタンディングベアーズの勝利となりました。厳しい戦いでしたが、しかし最後まで試合を完遂しました。来季に向けての大きな糧となることを期待したいと思います。ナイスファイトでした。佐藤建設見事にこれでシーズン3勝目を確保することに成功しました。今シーズン X3 は大きな変革の年を迎えております。従来と違いまして来季は大きくリーグ編成があるため X2 ウエスト、X3 ウエストは大きくその編成が変わります。 X3 は現在、13チーム2ブロック制ですが来シーズンはそのうちの上位3チームが自動的に X2 に昇格できるというビッグシーズンになりました。このために今シーズンは勝ち越せるかどうかが文字通り来季の立ち位置を大きく変える非常に大きな瀬戸際があります。佐藤建設が3勝しましたことによって勝ち越しの権利を得ました。上位3位に入る可能性が非常に高い地位で最終節を迎えます。さあこの意味では来季が X2 になるかもしれない佐藤建設の勇姿をこれからも期待したいところであります。対します三重ファイヤーバード、残念ながらこれによりしてさらに敗戦が続く形になっておりますが、その状況を今の状況を立て直し来季 X3 制覇に向けて再びその進軍を進めていただきたいと思います。両チーム見事な戦いぶりでした。ナイスファイトでした。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながらそこでは評価されず、失意の果てに次の競技としてこの競技にかけるものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい巨漢と、目的のために犯罪するは厭わぬ悪漢という二人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並み居る強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえに劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーがもたらしてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を
かつて私も憧れながらついに挑み尽くすには至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そしてこれ、この次へと進むこの物語の続きを楽しみとしつつ、本日この配信は一旦終わらせていただきます。皆さん長時間にわたるご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チームの合同企画にのっとって実現いたしました。本日の配信を担当させていただきましたのは私、道楽やるちゃんでした。次に行います昭栄ブレザーズ対、トライスターズの一戦も同じく私の方で配信させていただきます。お時間許す方々はぜひご覧ください。それでは後ほどまたお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。